モップを持ってきたらニモちゃんの目の色が変わりました。ニモちゃん、今日は日曜日だからしっかりお掃除するから、ちょっとやめてください。やめてくださいね。ソファーもどかして、ニモちゃん。ニモちゃん、ソファーどかしてお掃除してるんですから、ソファーを動かすよ。ソファーを動かすよ。とっとと、とっとと。こっちも動かすよ。